大谷翔平選手を筆頭に多くの日本人選手が活躍しているメジャーリーグ、特に今シーズンは山本由伸投手、ダルビッシュ有投手、千賀滉大投手など多くの選手がポストシーズンでの登板も果たすなど、チームの戦力として活躍しました。当然ながら日本には次のメジャーリーガー候補たちが多く存在します。今回はメジャーを目指している日本人選手たちの現地の評価について紹介します。35歳にしてメジャーリーグ挑戦を表明したのは、今シーズン15勝と復活を遂げた巨人のエース菅野智之投手です。菅野投手といえば、これまで最多勝と最優秀防御率を4回、最多奪三振と最高勝率を2回獲得、沢村賞を2度も受賞している日本球界を代表する投手。2020年のオフにもポスティングシステムを申請して大リーグ移籍を模索しましたが、この時は流行り病の影響もあって思うようなオファーが届かずに残留。年齢的にも今回はラストチャンスとなりそうな菅野投手ですが、メジャーのスカウトはやはり年齢がネックとなり、長期契約は望めない、1年契約プラス1年延長オプションか、せいぜい2年契約というところだろうと話しています。それでも評価自体は高く、金額は大きくなるのでは、1年1500万ドル、およそ22億3000万円でも驚かないと、高額契約が望めるのではと予測しました。かねてからの夢に35歳という年齢で挑戦する菅野投手、今度こそ海を渡りメジャーで躍動する姿を見せてほしいところです。 NPB におけるアジア人打者最多本塁打記録保持者にして、令和初史上最年少での三冠王獲得。 WBC では侍ジャパンの4番にも座ったスラッガー村上宗隆選手、かねてからメジャーリーグ挑戦を表明しており、その動向はすでにメジャーのスカウトからも注目されています。2025年シーズンオフにポスティングシステムによるメジャー移籍が確実視されている村上選手、2025年2月2日には25歳の誕生日を迎え、25歳未満かプロ6年未満の外国人選手とはマイナー契約しか結ぶことができないというメジャーリーグのルールもクリアします。しかし実際の村上選手の評価は思ったように高まっていないのが実情です。なぜ日本を代表するスラッガーはメジャーから高い評価を受けられないのか。その理由は三振の多さ。レギュラーに定着してからの6シーズンでリーグ最多三振を4シーズンで記録、ホームランを3回に対し三振王を4回獲得してしまっているのです。こうした確実性の低さに加え、もう一つ不安視されているのが外国人投手への適応力。 WBC で外国人投手に苦しみ打撃不振に陥っていた姿がスカウトたちの印象を悪くしているというのです。オフに行われるプレミア12で外国人投手を苦にしないことを証明したかったところですが、自打球によって右足親指を骨折し代表漏れとなってしまった村上選手、2025年シーズンで打ちまくり低評価を少しでも覆せるか注目です。巨人4年ぶりのセ・リーグ優勝の原動力となった岡本和真選手、今シーズン全143試合に出場して打率2割4分3厘27本塁打83打点、6年続けてきた30本塁打を達成できず、さらに打撃タイトルの獲得もなし。一見するとメジャー挑戦前に評価を落としてしまうのではないかと思われる岡本選手ですが、実は守備面での貢献によって逆に評価を上げているというのです。今シーズンはファーストを守る方針だった岡本選手ですが、サードにコンバートされた坂本選手が打撃不振に陥るとサードに、坂本選手が戻ってくるとその間にファーストを守っていた大城選手を生かすためにレフトを守るなど、阿部監督がさまざまな起用を行う上で欠かせない存在となったのです。メジャーリーグの代理人を務めているという人物も岡本選手について高い評価を口にします。今年は30本塁打に届かなかったが、日本球界を代表する強打者である評価は揺るがない。大きなプラスアルファになるのが内外野3つのポジションを守れることです。ファースト、サードはゴールデングラブ賞を受賞できるレベルで、外野もうまいとは言えないが無難にこなせる。メジャーではファースト、サードで起用される選手は打撃重視です。不調になればスタメンから外されるが、外野を守れれば我慢強く起用してもらえる。
28歳という年齢を考えるとメジャー挑戦は今が油の乗り切った良いタイミングと言える。国際試合で初対戦の投手にもうまく対応していたし、打率2割6分、20本塁打、70打点をクリアできるのでは。村上選手不在となったプレミア12では主砲として期待されていた岡本選手ですが、残念ながらこちらも代表を辞退。果たして海を渡る決断をするのか注目です。中日ドラゴンズの左腕小笠原慎之介選手はポスティングシステムを利用してメジャーリーグに挑戦することが正式決定しています。今シーズンは24試合に登板も5勝11敗と大きく負け越し、防御率も 3.12 と規定投球回に到達した13人の投手の中では最悪の数字。それでも4年連続で規定投球回を達成し、低迷するチームの中で安定して結果を残してきた姿は確実にメジャーから評価されています。メジャーリーグの移籍専門サイトは、一般的なメジャーリーグの先発投手よりも小柄な体格だが144回と3分の1イニングを投げ 3.12 と堅実な防御率と 3.7% の優れた四球率を記録、これは彼のキャリア最高の記録だったと活躍を称えています。さらに今シーズンシカゴカブスで15勝を挙げた今永翔太投手と比較し、防御率や奪三振率では今永投手の方がはるかに優れているとしつつも、ポスティング時点で3歳若いと年齢的な伸びしろも評価しています。一方で上沢直行の日本での成績に共通点があると見ていると辛口な評価を下すメディアもある小笠原投手、果たして獲得に名乗りを上げてくれる球団は現れるのか、そしてメジャー移籍が実現した場合どんな成績を残すのか注目です。令和の怪物と呼ばれ、将来的なメジャーリーグ移籍が確実視されている佐々木朗希投手。その素晴らしいポテンシャルでメジャースカウトが徹底マークを続けている右腕ですが、ここに来てメジャーからの評価はガクッと落ちています。今シーズンは右上肢のコンディション不良によって登録抹消、登板すれば素晴らしいピッチングで勝利を重ね、自身初の2桁勝利となる10勝を挙げたものの、年間の投球回数は111にとどまりました。アメリカで取材を続けるスポーツ紙の記者は現地での評価をこう語ります。佐々木は昨年オフのウィンターミーティングで各球団の編成担当 GM の間でいつメジャーに挑戦するんだと話題に上っていましたが、今はアメリカメディアの間で取り上げられなくなりました。メジャーでは勝ち星、防御率より重視されるのがイニング数です。先発ローテーションで回れないようだと計算が立たないし、救援陣に負担がかかる。能力は申し分ないのですが、毎年故障で離脱しているので、シーズンを完走して実績を築き上げないと、ロッテもポスティングシステムを認めないでしょうし、メジャー挑戦は早くても2、3年後じゃないですかね。スタミナをつける、体の強度を上げることを含めて、日本でやるべきことがまだまだたくさんあると思います。シーズン開始前は契約更改が越年し、メジャーリーグ移籍容認を求めて球団と揉めたとも言われている佐々木投手。果たしてこの後令和の怪物は海を渡るのか、ファンは複雑な気持ちで動向を見守ることになりそうです。3年連続で2桁勝利を挙げてきた西武のエース高橋光成投手は2023年オフにポスティングシステムによるメジャー挑戦を予定していましたが、前年に行われた話し合いで決めた成績などの条件をクリアできずに断念。2024年は改めて結果を残しての挑戦を目指していました。しかし春のキャンプで右肩に張りを訴えると6年ぶりに開幕ローテ落ち、4月14日に初登板を果たしますが、その後も勝ち星を得られない日々が続きます。そしてついに勝ち星を挙げられないままシーズンが終了、入団以来初となる未勝利でシーズンを終えることとなってしまいました。これにはメジャーリーグの代理人は厳しい評価を下しています。何年も前から興味を持ってチェックしていました。体を大きくする肉体改造が裏目に出ているという指摘があるが、そうは思わない。球速は150キロ近く出ているし、奪三振率も去年より大きく落ちているわけではない。気になるのは浮いた変化球が目立つこと。投球フォームのメカニズムで少し狂いが生じているのかもしれない。これから改善されると思うが、今のパフォーマンスでメジャー契約を勝ち取るのは厳しい。
それは本人も分かっているでしょう。こうした評価が耳に届いたか、来シーズンは西武に残留することを決めた高橋投手。2025年は誰もが納得する成績を残し、海を渡ることができるのか期待しましょう。将来的なメジャー挑戦の意向を示しているヤクルトの左腕高橋奎二投手。しかしボールの質の高さは評価される一方で、課題は制球力。スポーツ紙のデスクも、2桁勝利をクリアできる力を持っているが修正能力が低い、高騰する時もありますが状態が悪い時はどうにもならない、投げてみなければわからないというのが現状です。先発陣が駒不足のヤクルトだからチャンスを与えられているが、他球団だったらファーム暮らしでしょう。メジャーという大きな目標を持つことはいいですが、ヤクルトで結果を出さないと、と辛口評価。今シーズンも21試合に登板しましたが、8勝9敗と負け越し。まだまだメジャーの夢は遠そうです。元アイドルの奥様の献身を力に、来シーズンこそ2桁勝利を挙げ、ここまでの低評価を覆すことができるのか期待しましょう。同じくヤクルトの左腕である田口和人投手も将来的なメジャー挑戦を表明している投手の一人です。巨人からヤクルトに移籍してからはリリーフとして活躍。2023年は50試合に登板して33セーブを挙げ、一気に評価を上げました。しかし今シーズンは春のキャンプで下半身を痛めた影響もあり、41試合の登板で1勝4敗7セーブと低調な結果に終わりました。情けないシーズンだったと振り返った田口投手、メジャーへの思いは封印し、ヤクルトとの契約を更新し、守護神への返り咲きを目指しています。来年は今後の自分の30歳以降の野球生活に関わってくる1年になると思う。もう一回抑えのポジションでやる覚悟を持って来年を迎えたいと決意を語っています。左のリリーフとして今シーズンパドレスでプレーした松井裕樹投手と比較しても、球速は10キロほど遅く、メジャーからの評価も現時点では高くない田口投手。もしかしたらこのまま日本で活躍を続ける方が良いキャリアになる可能性は高いかもしれません。いかがでしたでしょうか。どの選手も日本国内では高い評価を受けている選手たちではありますが、メジャーで活躍できるかどうかはまた別の評価軸がありそうです。ここから何人の選手が実際に海を渡り、そしてどんな結果を残すのか注目しましょう。今後も野球に関する動画を投稿していきますので、ぜひ高評価チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。